こんにちは。落ちると始まるの。スタートです。ああ。確かにこれ手でやったらすごい大変なんですよ。しかも手だと見つぶりそうですね。そうですね。これは何か作ろうとしてるんですか。ケース。あ、ケース。
面ボタンとかでギリギリちょっとなんか印象がどうしても下になっちゃって、まあ、なんかスタッフがかかってしまああ全然全然いや見てるだけでもすごい勉強になりますね。このケースをこれから作るんですか。はい、すごいな。もう始まってるんですか。中でデータ変換を行っているところですね。ああ 3D プリンターが動くためのデータに今使えています。あ、動いた動いた。これは透明なプラスチックなんですね。下ですか。はい。そうです。アクリルの。アクリル。アクリルのボードの上にこの樹脂のようなものをつけるの。あれ？これ樹脂じゃなくて、なんて読むのかわからないんですが。樹脂ですね。はあ、はあ、はあ。この台の上に盛り付けていく。最後アクリル板は特に必要ないというか、その下のアクリル板も、アクリル板は何か使うんですか。ただの台ということですか。はい。あ、ああ、すいません。とすると、ハイクオリティで考えると、普通で止まる可能性って増えてますし、ノズル側で止まりやすくなりますね。ハイカインとまでは言わないですけど、その周りが、毛が、
0.1 ミリずつ薄くして1回に出す量が少なくなっていて、そうするとモデルの中を溜まっているのが増えると、そうすると周囲の熱で固まってきちゃって焦げ付きみたいな感じでこう詰まりやすくはなる。多分スタンダードぐらいにしといた方が。ということになるんですね。はい。うん。